けれども、本日はウェイターズレースジャパン2014にご来場いただきまして誠にありがとうございます。今回第4回を迎えますウェイターズレースジャパン、ここ日本大通りを会場として今年もウェイターの皆さんが華やかで熱いレースを繰り広げますということで、申し遅れましたが司会役務めさせていただきます。 FM 横浜でレポーターなどをしております、鈴木真昼と申します。最後までよろしくお願いいたします。ありがとうございます。ではまずですね、ウェイターズレースの歴史を紹介します。歴史は古く、20世紀初頭にウェイターの地位の向上を目的にパリを発祥にスタートいたしました。現在ではロンドンやベルリンなどヨーロッパにとどまらず、香港などにも広がり、世界50カ国以上の国と地域で開催されています。そしてこの日本大会はウェイターズレースの管理を行うジ・インターナショナルウェイターレースコミュニティからの公認を受けている唯一のレースとなります。そして今年2014年よりウェイターズレース横浜からウェイターズレースジャパンへと名称が変わりました。これを機に横浜市内にとどまらず、日本全国へ、また世界へと一層の飛躍を図りたいと思っております。そして2020年のオリンピックイヤーには世界中のウェイターたちが集まり、ここ日本大通りで世界大会を開催したいという夢、願望を持っております。選手の皆様、世界で最も速いウェイターの称号をかけて頑張ってください。さて本日ウェイターズレースジャパン2014開催にあたりまして、神奈川県黒岩知事よりお祝いのコメントを頂戴しております。ここで代読させていただきます。ウェイターズレースジャパン2014の開催を心からお喜び申し上げます。このレースは今年で4回目を迎え、ここ日本大通りの秋の風物詩となりつつあります。ウェイターズレースは70年以上前にフランスのパリに始まり、その後世界各地で行われてきたと聞いております。日頃サービスを提供するウェイターの皆様が優雅さと速さを競う場として、また県民の皆様がウェイターの方々の魅力を再認識する場として、大変貴重な機会となっています。今回も色づくイチョウが舞い散る日本大通りを舞台に、トレーにグラスとボトルを乗せ華麗に駆け抜く出場選手の姿が観客を魅了してくださるものと期待しております。このレースが今後日本を代表するイベントへと発展し、県内外そして国外から多くの方がここ神奈川横浜に来ていただけることを願っております。最後にこの度ウェイターズレースの成功と今後ますますの発展を続け、ここ神奈川から日本を代表するレースへと飛躍することを記念いたしまして、お祝いの言葉といたします。神奈川県知事黒岩祐治様より頂戴いたしました。さあそれではここで日本ウェイターズレース協会の梶会長をお呼びしたいと思います。大きな拍手でお迎えください。梶会長です。まずは一言ご挨拶を梶会長お願いします。はい、どうも皆さんこんにちは。協会の会長の梶です。はい、去年まではですね、ウェイターズレース横浜という名前でしたけど、今年からウェイターズレースジャパンになりました。まあ、一つ大きく飛躍しようということを言って、まあ、今日は皆さんに、先ほどねご挨拶の中にもありましたけど、普段ね絶対我々の仕事、僕もまだ現役で今働いています、思ったりやってるんですよこの年で。はい、走っちゃいけない絶対っていうことをよくね部下には言った、まあ、走っちゃダメだよ走っちゃってね、よく言ってるんですけど、今日は1年に1度だけ思いっきり走れる日です。日本一、今日からウェイターズレースジャパンになりましたんで、名実ともに今日優勝した人が日本一速いウェイターです。ぜひ頑張って日本一の座を、狙っていただきたいと思います。また団体戦の方もそうですね、もう日本一
速いチーム、ただ速さだけでなくやはり協調、皆さんの協力がないと多分、優勝できないと思います。後で政治の上からいろんな秘訣とかも、アドバイスさせていただきます。はい、ぜひよろしくお願いいたします。はい、それでは、はい、梶会長、はい、ありがとうございます。今梶会長が今バッとアドバイスさせていただきますなんて話もありましたけども、梶会長の、まあ、なんていうんですか、プロフィールが素晴らしいです。ちょっと紹介させていただきます。1984年のパリ大会に日本人で初めて出場なさったことがある、いわばウェイターズレース参加者の大先輩に当たるわけなんです。あ、拍手ありがとうございます。ありがとうございます。私が言ってしまいました。よかったです。はい、この大会の開催を強く強く望んでおられた方のお一人でもあります。本日は当時の思い出や選手の皆様へのアドバイスなど伺いながら、実況などもお手伝いいただきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、それでは梶さん、開会宣言をお願いいたします。はい、それではただいまにウェイターズレースジャパン2014年の大会を開会いたします。ありがとうございました。それではですね、ここで優勝トレーの変換を行いたいと思います。それでは、昨年の個人戦優勝者、横浜グランドインターコンチネンタルホテル安藤陸さん、大きな拍手でどうぞお迎えください。そして団体戦優勝チーム、横浜ロイヤルパークホテルチーム代表の本間さん、ステージにお願いいたします。いや、強い2人が揃っております。それではまず個人戦優勝トレーの変換です。安藤さん、梶会長へ変換をお願いいたします。キラキラと輝く、はい、しっかりと変換されました。続いて、団体戦優勝トレーの変換、代表の本間さん、お願いいたします。今年は一体誰のもとへ、この、優勝で、ね、変換されましたけれども、このトレーが渡るのでしょうか。じゃあちょっと一言ずつお話を伺っていきたいと思うんですが、あ、梶会長ありがとうございます。じゃあ安藤さんからいきましょうか。はい、昨年優勝して何か周りでの反響はありましたでしょうか。そうですね、特にないかな。いやいやいや、もうちょっと周りの皆さん盛り上げていただかないと困るんですけれども。まあでも、まあ、レース終わった後に車内で知らない人から声かけてもらって、まあ、チヤホヤされたりですとか、そのレースをご覧になった方が実際にお客様としていらっしゃった時にお声をかけていただいたりとか、あとは他のホテルの人にも名前を覚えていただいたりと、優勝してから自分の中にすごい環境が変わりまして、はい、すごい反響あったなと思います。それはすごい反響だと思うんですけれども、今年はこのね、安藤さんを絶対に潰すぞと思って出場される選手も多いかと思いますので、今年の気合の入ったコメントをお願いいたします。はい、ちょっと今日来る時まで全然優勝する気満々で来たんですけど、先ほど皆さんが走ってる姿を見てすごい速い人ばっかりだったので今全く自信ないです。でも社長直々に応援のメッセージいただきまして、なので絶対に勝ちに行きますのでよろしくお願いします。はい、安藤さん頑張ってください。ありがとうございました。そして本間さん代表でということなんですけれども、もうこの、ね、横浜ロイヤルパークホテルチームは歴代の優勝を飾っているということで、いろんなプレッシャーもあったかとは思うんですけれども、まずは昨年優勝した反響などはいかがですか。そうですね、うちも社長をはじめ、チームからですね、必ず勝ってこいと言われて、まあ、去年勝てて3連覇できたのですごく安心したのが大きいですね。あまりもうでも3回勝ったのでそんなに社内での反響はないと言いますか。でもひどいことですしね、もう連続で勝ってるってすごい。でも一応雪上する他の団体の皆さんのためにちょっと私聞かせていただきますけれども、昨年と同じチームで参加ですか。そうですね、今年は同じメンバーで。おっと、ってことはもう勝ち方もよくわかるメンバーということで、団体とチームの皆さん、ぜひ負けずに頑張って